というわけで今日も始まります。今日はね笠岡駅前に、来てるんですけど、まあ、以前もねこの駅前周辺を歩いたんですけど、まあ、昔からね港町ということで栄えたんですけど、今日はちょっとね前から気になってたねお店行こうかなと思います。なんか外側から見たら結構ね派手というか、あのなんだここはと思うような場所、まあ飲食店さんなんですけど、ちょっと今日はね、そこに行ってみようかなと思います。森伝説笠岡、今日はこちらです。すいません、ありがとうございます。じゃあちょっと行ってきます。なんか昔は早かった、遅かったですよね。そう書いてあってね、なんか。はい、おだん焼きにする？あ、カレーのお好み焼きで、うん、はい、そばかうどんどっち入れる？あ、うどんで。はい、ここでお知らせです。スピチューブインスタグラム始めました。ぜひチェックしてみてください。よろしくお願いします。これトッピングとかできるんですかね？できます。いろいろあるのは豚と卵だけどミックスにしたら、あー、なるほど。ね、私が7時ぐらいまでしょるときにはもう今頃自分の昼ご飯だった。うん、かき氷とかもあるし、うん、はい、あります。ラストオーダーが大体
はい、というわけで今回は岡山県笠岡市にあります新時堂さんにお邪魔させていただきました。こちらなんですが、創業は1932年ということで、戦争前ですね、すっごい長い歴史を持っているお店ということで、この場所なんですけど、お好み焼き、まあ、モダン焼きですね。このカレー入りがね、すごいうまいんですよね。これ本当にもうぜひ食べていただきたいということで、このお笑い芸人のね、千鳥さんのお二人も、よく食べに来ていたということになってます。はい、営業時間が9時半から、夕方の4時までですね。もう本当ギリギリというか、ギリギリに行ったんですけどね、3時、夕方の3時ですけど、まあ、定休日火曜日となってますので、まあ、時間的にお早めに昼ぐらい、まあ、朝ぐらい行ったらいいかなと思います。というわけで皆さんもぜひ行ってみてください。はい、というわけで今日はこんな感じでありがとうございました。ヤバンスピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。